福岡市天神で今日開かれた朝倉ライブ&マルシェ。会場では朝倉市で作られたフルーツや加工品、雑貨などが販売されたほか、地元出身のミュージシャンによるチャリティーライブも行われました。このイベントは2017年の豪雨で被害を受けた朝倉市の現状を知ってもらおうと、三好不動産と RKB ラジオなどが開催したものです。ライブや物品の売り上げの一部は朝倉市に寄付されるということです。